はい、ウィー店長です。ですね、とりあえずはさっきフェンダーだけ、さっきちょっと中だけ塗ってしまいますんで、これ元々色って黄色やねんけども、とりあえずもう黒でいいかな思って、とりあえず塗ります。まあ、元々は黄色やねんけど、まあ、どっちにしても何ていうかな、ボルト開けんかったら見えへんから、もう僕、黒でいいんちゃうかな思って。こうやって塗っていきましょう。とりあえず太陽出てるうちにちょっとパッパッと色塗ってしまいたいから、まあ、こんなんどうせ見えんとこやからもう大体でええんで、見えるかな、見えてる、よいしょ。オッケー、塗りました、塗り終わりだろ。これちょっと乾燥させてからまたこのペンダーサクつけてしまいますんで、そっちの方がちょっとあんまりままほとりたらちょっとあれやから、とりあえずさっきペンダーつけよう思います。こんな感じです。色塗りましたんで、とりあえずこれちょっと乾かして、あともう一個、向こうあるからもう一個も塗って、これ乾かしてからペンダー組みます。では一旦切りましょう。では一旦切ります。よいしょ、オッケー、塗りました、塗り終わりだろ。これちょっと乾燥させてからまたこのペンダーサクつけてしまいますんで、そっちの方がちょっと、はい、ウィー店長です。ですね、とりあえずはさっきペンダーだけ、さっきちょっと中だけ塗ってしまいますんで、これ元々色って黄色やねんけども、とりあえずもう黒でいいかな思って、とりあえず塗ります。まあ、元々は黄色やねんけど、まあ、どっちにしても何ていうかな、ボルト開けんかったら見えへんから、もうくっそ、よいしょ。まあ見えんとこやからもう大体でええんで、見えるかな、見えてる、これでいいんちゃうかな思って、こうやって塗っていきましょう。よいしょ、とりあえず太陽出てるうちにちょっとパッパッと色塗ってしまいたいから、まあ、こんなんどうせ